良くなるかな。あ、こんばんは、間に合ったんだ、嬉しい。あ、おお、いいいいいい、どう、明るくなった、明るくなった、ね、いや皆さん今花粉じゃないですか。もうあいは花粉がひどくって、そう、あ、マネージャーさんが見てくれてる、うん、嬉しい。こんばんは、こんばんは、お元気ですか。いい感じに増えてきましたね、うん、増えてきました、イエーイ、見てくれてるんですね、うん、いい感じ、いい感じ。何してるんだろう、みんなお家にいるのかな、お家に帰ってる途中とかもね。そうそうそう、さっきなんか DM で今お家帰ってるけど間に合うかなっていう DM が来てて、なるほど、あ、間に合った、そうだった、あ、よかった、嬉しい。おお、見て髪の毛切ったの、うん、髪の毛ね、染めたけどまた戻したん、ね、そう、人生で初めて茶色に染めたんですけど、うんうん、1週間で戻しました。やばい、やっぱり黒がいいってなって、浮気はできない、浮気はできない。来ましたね、たくさん来ました、はい、ありがとうございます、かわいいだって、嬉しい、ありがとや。で、今日はですね、うん、ちょっとウィークリー JJ ネット JJ がさっき公開されたので、そうなんです、皆さん見ましたか、ウィークリー JJ。 そう、表紙がニキちゃんです、そう、かわいい、ほら、キャバめちゃめちゃかわいい。今回も7企画あって、うんうんうん、かわいい。そうで、そこで、うん、セタコがね、うん、今回はエミリー・イン・パリスのやつを、はい、そうなんです、エミリー・イン・パリス×セタコみたいな企画をやってみました。で、イエーイそう、なんかあのなんかエミリーがパリに行くみたいなお話なんですけど、そのままアメリカ人のエミリーがパリに夢を追いかけていくみたいな感じのストーリーなんです。はい、見てくれましたかね、見てくれたかな、ね、あ、見たって言ってる人もいる、あ、本当だ、見ました、嬉しい、嬉しい、ね、めちゃめちゃ可愛い世界観だった。そうで、その世界観がすごい可愛いということで、うん、今回ちょっとね振り返りながら、はい、エミリーの話をしつつ、うんうんうん、ケイト・スペードさんのプレゼントもあるので、うん、そうなんですよ、プレゼント企画が今日あります。じゃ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 ん、見て、こんな素敵なプレゼントが、かわいいよね、箱がかわいい、めちゃめちゃかわいい、もう箱の色もかわいいし、中身ももちろんめちゃめちゃかわいいので、うん、そう、ぜひゲットしちゃいましょう皆さん、ね、うん、あの途中で応募タイム設けるので、うんうん、その際皆さんぜひコメントしてください、してください、イエーイ、拍手してくれてで、今実は着てる、セタコが着てるワンピースも、うん、はい、ケイトスペードなんですね。そうなんです、これ、あ、インスタに載せたんですけど、ね、もうめちゃめちゃ可愛くて、ケイトスペードさん、ね、本当に可愛かった、そう、可愛い、なんかこの辺もめっちゃ可愛くない、ね、おしゃれ、お花になってるの、ね、うん、ちょっとだけ全身見せれますか、はい、上がります、あ、あれかがむ感じ、でもなんかこのワンピースみたいになってて、うんうん、かわいい、うん、かわいいの、いいね、結構形もストレートなんで、うんうんうん、なんかこういうベルトしてもかわいいし、かわいいね、絶対、ね、いい、かわいい、このボーダー、ボーダーが結構いろんなシーンで使えると思います、うん、ね、使えそう、かわいい、なんかこのさ、竹感かわいくないですか、ミニ竹ね、うんうん、程よい、なんかいやらしくないもんね、うんうん、足このくらいなら、ね、めっちゃいい、うん、かわいいです、かわいいです、お気に入り、これ、いいね、そう、この箱の中に、そう、実はこの箱の中にそれと、うんうん、それと、お、撮影で使ったこのバッグも入ってます、入ってます、皆さん当てましょう、プレゼント、ぜひ、ね、これ豪華すぎじゃないですか、豪華すぎるよ、嬉しくないですか、これ本当に豪華すぎる、ね、え、ワイも欲しい、これいや普通に欲しいよ ね、 いいね、さあ、いいサイズ感、うん、そうだ、おお、タコアイテム、そう、セタコのタコアイテムの話でもしますか、はい、てかまだちょっとまだこの余韻が余韻が、ケイトの余韻が、
そう。じゃあケイトスペードの話する？あ、はい、したい。これを見ながらする？あ、そうですね。なんかこの撮影の時、見てくれた方は分かるんですけど、お花をいただいたんですよ。まずかわいいね。めちゃめちゃ可愛かった。ゆこさんからあのピンクのお花いただいて、その画面を、あ、いいですか、うん、これちょっと、あ、いいか、こんな感じ。ほらめちゃめちゃ可愛いの、このお花で。お家帰って飾って見た写真、はあ、でインスタにも写真あげました。めっちゃ可愛かったのかな。ね、可愛かった。しかも初めて、だから何、髪の毛これ見れば分かるんですけど、ポニーテール、ね、そう、ロング、そう、ウィッグをかぶったんです。つけてて、ね、めちゃめちゃ面白かった。え、しかも人生で初めてのあのつけまをしたんですよ。そうか、そう、つけまし、つけてたわ。うんうんうん。撮るのめっちゃ怖かった。うん、そう。うん。皆さんしたことあるのかな、つけま。つけましたことありますか？ありますか？懐かしく感じた私。です、でもしない、あんまりしないですよね。うん、まあ、今しないよね。うんうん。なんか本当高校生とかだった。さくちゃんこんばんは。あ、足不足で可愛いですよね、うんうん、この先結構綺麗、うんうん、綺麗そう。いや、春服ですよ。春服もう春だ。春早い、いいよ春は。え、2月って春なんですか？2月はね、多分春、春なんだ。わかんない。箱がテンション上がるだってね。めっちゃ可愛いですよね。タコちゃんかわいい、嬉しい、ありがとう、すごくかわいいです。セタコが一番撮影でこう、うん、好きなコーデはありました？え、でもやっぱこれが好きだったんですよ。え、これなんかやっぱ足もう程よく出てるし、うんうん、なんかめちゃめちゃテンション上がりました。あとこれ帽子かぶってたんですけど、このベレー帽かぶってたもん、ね、そう、ベレー帽をかぶってたんですけど、それも可愛くて、うんうん、なんかその一式のコーデが、うん、なんかもうパリに行った感じになってて、めちゃめちゃ可愛かったです。可愛かったね、うん、いいね。あと緑の衣装も好きだったな。あのカニさんのさ、カニさん、可愛かったんだけど、カニさんのカバン本当可愛かった。可愛かった、うん、なんかあとカニさんの、うん、指輪があって、あ、指輪もあった、あった。なんかめちゃめちゃ何、遊び心があって可愛いと思って、うんうん、そういうアイテムをつけたいですね、普段から。ぜひケイト・スペードさんのページから、うんうん、見に行ってみてほしい、ね、ください。全然花粉大丈夫かな。え、花粉本当に辛いんだけど、なんか中学生の時からなんかこの時期になるともう目が痛いなって思ってたんだけど、今日本当だって痛そうだったの。そうそう。え、でもなんかなんだろう、まあ別になんかただ眠いだけかなみたいな、まぶたが重くなるんだけど、うん、眠いだけかなと思って5年間過ごしてきたけど、うん、この前病院に行ったら花粉症だったっていうことが分かった、うん、なるほどね。そう、やっとついに花粉症だということに気づ、そう、気づきました。今日はあいこさん、今日はね、横にいます。あいこさん、こちらにいます。ありがたい、本当に横にいますよ。安心安心。靴見たいです。靴はね、今日は撮影の時と違うやつなんです。違う靴なんですけど、まあでもコンバース、コンバース見ますか？見ますか、コンバース。コンバース、コンバース、普通にカジュアルに合わせても、コンバースです、コンバースです。そう、カジュアルなそういうスタイルにも合うからいい ね、うんうん、ね、あ、カメタケの、あ、こういうことか。サイズ、カメサイズ、かわいい、ガマ口みたいになってるのかな。え、うん、すごい、見て見て、あ、こうやって開くの。キャワー、あ、いいな、これもらえる人。楽しみですね、皆さん。ほんと楽しみ、うん、ね、いいよね。カエルくんは元気ですか？何、カエルくんって何？あれ、あ、違う、あれカエルじゃなくて、あのケイトスペードのバッグ、あ、カニね、カニです。あれ緑だからカエルに見えちゃうかもしれないけど、実はカニさんです。カニさんです。いいよね、うん、結構入るんじゃない、これ意外と、ね、結構入りそう、うんうんうん、程よい、ね、あ、全然、あ、待って、縦だった、縦だった、あ、めっちゃ入る、縦に入る、いいね、うん、そのサイズ、うん、めちゃめちゃいい、かわいい、かわいい、買ってで持ちたいです ね、これ閉めれる、あ、あ、全然閉めれる、
あ、すみません。いや、そらそうだよね。そらそうだよ。そりゃそうか。かわいいよ。かわいい。で、これもついてるんで。あ、なるほど。肩掛けもできる。そうそう、肩掛けもできます。めっちゃ便利。どっちもいきますね。かわいい。あと、なんかこういうデザインがあるバッグ。いいですよね。なんかさ、黒とか茶色とか、なんか一色のものしか持ってないんだけど、ワイバーあんまり。あ、字読むの苦手なんですよね。あ、リラックスしたいときどんなことをしていますか。うんうん、でもあれ、空眺めたり、うん、空眺めると本当になんか優しい気分になれる。うんうん、あとなんか一回ノートを開いて、今思ってることとかを全部そのノートにバーって書いて。すっきりしてからリラックスしてます、うんうんうん、あと半身浴したりするのいいですよね、うんうん、いいね半身浴、うん、どれぐらい入る？半身浴でも40分くらいかな、うん、めっちゃ入る。そう、なんかジムのトレーナーさんに結構長く入りなさいって言われて、はい、うんうん、そう凝りやすいのでここら辺とか、ね、そう血流を良くするために。英語の方が得意ですか？え、なんで？英語は得意じゃないです。なんか言語あんまりできないんだよね、何語も。固有名詞が覚えられなくって。セタコ語だよ、セタコ語。黒髪がいい。黒髪の方がいいな、やっぱりだよね。戻したんだよね。そう、戻しました、茶色から黒に、うんうん、でもやっぱ黒の方がワイっぽい、うん、うん、セタコっぽい。顔的に確かに似合ってるけどね。今日のネイルも可愛い。あ、嬉しい。ちょっと伸びちゃったんですけど、フレンチです。可愛い。やっぱ大人っぽいですよね。うんうん、このポーズ。猫。猫。猫。可愛い。今日のリップ何使われてますか？聞いてくれて嬉しいです。ちょっと待って。いいよ。ちょっと待って。でもナーズ、え、オーデイシャスシアーマットリップスティックです。何色？え、あ、これ番号言えばいいのかな。何だろう、前にはわからない。わかんない。で、00263、00263です。もう本当にこれいい色。とりあえず多分このシリーズ多分そんな色ないと思うから分かると思う。うんうんうん、めちゃめちゃいい色。もうナーズさんのリップ大好き。全部ナーズです。前もなんかナーズだったわ。あ、そうなんです、ね。違うバージョン。そうそう、あれなくなっちゃったから使い切って新しくなりました。うんうん、トップス可愛い、似合う。そう、このワンピース可愛いです。可愛い。本当に。いいね。いい感じ。いい感じですよ。私も気になってました、ナーズ。うん、ツヤツヤの秘密。ハイライトとか。ハイライトですかね。スキンケアいつも何してるっけ。でもパックですかね、夜は。うん、朝もパックにしてる最近。あ、そうなんだ。花粉がひどくて。アイクリーム塗らなきゃね。うん、そうですね、確かに塗ろう、今日帰って。うん、で、うん、じゃあそろそろ応募タイム一旦入って。あ、そうですね、応募タイムにしましょう。じゃ あ第1弾応募タイムとかに入る。そうですね、うん、入りましょう。じゃあまず、うんうん、どっちからやりたい。あ、どっちだろうな。バッグかワンピース。でも大きい方じゃ先に。オッケー、これ多分ワンピース。ワンピースだね、うん、ワンピース。
ワンピースが応募タイム。応募タイム。これ、なんて言えばいい？みんな。で、うん、皆さん、今からワンピースが欲しい方、こちらのワンピースが欲しい方、コメントに入れてください。入れてください。欲しいって言ってください。今日このワンピースめちゃめちゃ可愛くないですか？めちゃめちゃ可愛い。ね。よいしょ。皆さんカバンの方がいいか。カバンの方がいいんですかね。カバンチーム。欲しい人手挙げて。ワンピース欲しい。どっちか一つですか。そうなの。どっちか一つなんです。このワンピース。え、でもこれワンピース押してますよ。ワンピース可愛い。めちゃめちゃ可愛い。可愛い。ワンピース欲しいです。だって嬉しい。はい、だって嬉しい。嬉しい。めちゃめちゃ可愛いし欲しいです。え、欲しい方コメントしてください。今コメントしまくってください。しまくってください。あとで1名なんですけど、あとで抽選をして、うん、はい、まあ、メッセージ送りますね。はい、今。このコメントで欲しいですって言っていただけると助かります。応募タイムなので、うん、セタコと雑談を始めます。はい、始めます。セタコごとください、ワンピース。この配送料高いよね。配送料。ワンピース欲しい、欲しい、欲しい。ね、欲しいよね。うん、ワンピースかわいい、うん、本当に。うん、もう一回全身みたい。本当だな。セタちゃんがもう一度全身を。お、こんな感じです。かわいい。かわいい。おお。めちゃめちゃかわいいですね。ね。セタちゃん身長何センチだったっけ？168です。168センチで膝上。うん、膝上、ね、そう、膝上くらい。ちょうどいいんだよね。ね、かわいい。ここもストレート、ここの角って感じ可愛くないですか？うんうん、なんか細く見えるのかな。うんうんうん、結構いろんな、うん、デート行きたいです。パリに行きたいです。じゃあパリに行きましょう。いつかね。うん。LINE かストーリーでセタコちゃんのこのケイトコーデが可愛くてスクショしてたんですけど、カバンもワンピースもまさか応募のタイムになるとは。ね、本当ですよね。嬉しい。身長低くても大丈夫だと思います。あ、ね、いけそう、うん、ちょうど膝、うんうん、上ぐ、ちょうど膝上ぐらいになると思います、うん、このワンピース。ね、ここキュッてやれば上がるし、うんうん、そうね、うん、確かにベルトなんかつけるのも可愛いと思います、うん、いいね、かわいい。皆さん、かわいいってめっちゃ言ってくれる。ね、かわいい。うん、たくさん。へえー。ね、結構、結構。欲しい人、手あげて。手あげて。はーい。あ、後ろ姿も見たいだって。いいね。お、ひょ。だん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 。こんな感じ。かわいい。そう、襟が後ろこういう感じになってて、チャックこういう、ここまでチャックついてるんで、一人でも全然脱ぎ着できます。来たもん。うん、かわいい。ほう、サイズはね、これいくつだったっけな、うんうん、これ普通にフリーサイズだったと思います、うんうん、確かフリーサイズ、うんうん、割とどんな身長の人にもね、これからすごい使えますね、春、うんうん、使える、うん、もう春ですよ、皆さん。明日って土日もめっちゃ暑いらしいんで。え、明日、明後日ですか、うん、早い、うん、17度とかなんかだった気がする。あ、そうなんですね。あ、確かに20度とか書いてあると、うんうん、天気晴れ、そうそうそう、晴れが続いてますね。はーい、だって。じゃあ、ワンピースご応募タイム、うん、そろそろワンピーご応募タイム一旦終了します。終了します。ご応募タイム終了。終了。
バッグ購入したの。バッグ購入したので消えた、つらい。いやー、これは欲しいわ。スタコの後ろ姿はレアだな。そうなんだ。欲しいです。エリーめっちゃ可愛いね。可愛い ね。そう、ここめっちゃ好きなんだけど、ね、可愛い。なかなかないレースのデザインですよね。可愛、うんうん、い可愛 い、 い、うん、じゃあワンピース欲しい。可愛かったね。皆さん当たるといいな。ね。です。いや欲しいよね。バッグって何個あってもいいよね。いいいい、めっちゃ可愛い。しかも中のデザインもうんうんうん、すごい可愛かった。あ、ワイン今この中にワインのバッグ入ってる。あ、携帯が入ってます。携帯が入ってますから。バッグ欲しいです。欲しい、バッグ欲しい。え、これは欲しい。欲しいよね。じゃあなんか それを持ちながらお洋服を見せる。うん、そうですね。で、このお前さん、こうやって持てるやつ好きなんですよ。なんていうんですか、ハンドバッグ。そう、ハンドバッグ。しゃがんでくれている。しゃがん。はい。かわいい。かわいい。やっぱいいね。かわいいです。これかわいいですね。こんな感じです。いいね。うん、かわいいです。可愛いです。とても可愛いです。欲しい。超可愛い。応募はどうやってするのですか？今ここでコメントで欲しいって叫んでください。欲しい。欲しい。セタコがのことが好きな思いとともに。意外と入りそう。はい、バッグも良かった。あ、ありがとうございます。ストラップってついてるんですか？あ、ストラップもついてます。そうだよ。そうだよ。そうだよ。そうそうそう。こちらのストラップが。ついてます。だから肩掛けもできるし、手持ちでもいけるし、うん、どこにつけるのかな？ここ？はい、つけた。つけた。ありがとうございます。こちらです。つけるとこうなるの。じゃじゃーん、じゃじゃーん。ここで調節もできるし、短めにもなる。キャン。どっちもいけるね。どっちもいける。かわいい。欲しい。お願いします。めっちゃコメントくれてる。斜め掛けもできますよ。できます。こんな感じで、サイズ感いい、形も可愛い、ね、めっちゃいい。斜め掛けしてたですね。うんうん、よしよしよし、ひょ。こんな感じ。こんな感じですね。可愛い。これ調節できるの。いいね、長さが調節できるの。いいね、ここでここでね、うんうん、これね。もっと短くもできるし。確かに。
春ですね、春が欲しい。え、内側ポケットあったっけこれ。あ、いきます。あるあるある。あ、いい、待って、前の携帯を出して。見せるのすごい難しいんですけど、こんな感じでここにポケットがあって、内ポケットでカードとかも入るんですよ。だからお財布とか入れなくても、ここにカードとかを差し込んでいただければね。すごいすっぽり、いろんな本とかも入るじゃないですか。最近本ハマってるからきっと。春服にすごい似合いそうね。うん、良さそう、似合いそう。ガセタちゃんのインスタもここでつなげる、ライブ一緒に、なんかその方がセタ子の、あ、確かに確かに、そうですね、あ、わいもそう思う。じゃあちょっと、ちょっとセタ子の、はい、わいを呼びましょう。あ、ワイが入る。静かにしよう。これどうやって入るんだ。まだ不慣れなもので。あ、これだ。あ、それそれそれ。そしたら通知が来るはず。あ、来た来た。お、来た。待ってこれあれしよう。いる。ハウリングしてる、ね、確かに。ハウリングしてる、ね、確かに。ハウリングしてる、ね、ハウリングしちゃうね。そうですね。やめようか。やめよう。やめよう。難しい。でもできないのかな。スタッフちゃんもゲットしますか。かわいい。無地な服に合わせたいね。合いそう、うん、合いますね。シンプルコーデにも。さくちゃんもゲットしますか。欲しい、ね、スタコかわいい。嬉しいです。笑った、面白いけどね。皆さん、このコメント欄にこのバッグを欲しいって言っていただけるとご応募できます。できます。欲しいです。アイメイクみたいですね。アイメイク。お目目がでも今日ね。そうなんですよ。でもなんかなんだろう、シンプルな茶色、うんうん、です。いつも二画面セタコ可愛いから。めちゃくちゃアッパだったよね、一瞬。ね、まあしょうがないね。とにかくバッグ欲しいですね。欲しい方ね、あと、うん、35分まで一応応募受け付けておきますね。もう一度バッグが欲しいです、欲しいですね。欲しいって言っていただけると嬉しい、うん、嬉しい。ご応募券になる。コメント、そう、コメントしていただければ。欲しいよ。え、嬉しいね。ね、いい、欲しいよ。怠け者の絵文字とかあるの知らなかったんだけど。本当だ、可愛い。欲しいです。怠け者。怠け者の絵文字あるの知ってた？え、知らなかったです。てか、でも最近 やっと絵文字を使うようになって、なんか前はあんま私生活で使ってなかったんですけど、うんうん、絵文字って気持ち伝わる。確かに。うん、欲しいよ、さくらんぼハート、さくらんぼハート。さくらんぼハート。私も本読むから入るのはいいね。そう、本入るの、これちっちゃい小説入るよね。入る入る、だって携帯が入るから。確かに、そう、入るんですよ。入るんですよ。欲しいよ、欲しいです。めっちゃ欲しい、欲しいです。もう一度バックス。
あれはそれまではヌクス、ヌクスのオイルを使ってて、今、ね、そうヌクスもめっちゃいい。いいよね、うん、本当におかげ。うんうんうん。面白い。まつ、最後あと1分ですよ皆様ご応募ボタン。ご応募してください。欲しいって書いてください。まつげ地毛ですか？あ、地毛です。地まつ。おしゃれしてないのでそれを持ってお出かけしたい。うん。これ持ってればもうおしゃれだもん。確かにシンプルだけどね、かわいい。シンプルな服に合わせるのがすごい良さそうね。良さそう、うんうんうん、いいね。テンション上がるわ、かわいい。だからやっぱその箱がテンション上がる、ね、そう、そう、これ見た時にかわいいってなったもん。かわいい、うん、これでお届けしますので、ね、いや嬉しいね、これかわいいね、本当にこの色かわいい。じゃあそろそろバッグも受付終了します。受付終了です。かわいいバッグプレゼント応募受付。黙っちゃうね。最近って何してるの？大学は春休み。そう、春休み入ったんですよ。だから最近はお家で本を読むことにハマってて、あと最近日記始めたの。てか昨日、あ、昨日ね。そうそう、日記始めたんですけど、なんか多分は天気のことにしてしか興味がなくて最近で天気の話しかしないと思う、日記では。本当にね、うん、どんな本読むの。でもなんか、うんうん、最近20歳で得た知見ってやつをなんかインスタでめっちゃ見るから、うん、あ、ワイモンももうちょっとで20歳になるんですけど。いつだったっけ誕生日。2月28日です。あと何日。あ、もう10日切ってるじゃん。え、どうしよう。ドキドキする。20歳って5年も夢見てた、20歳になること。そう、15歳の時から。そう、どんな20歳になりたいとか想像してました。あ、でもなんかしなやかな女性になりたいです、うん、あ、そうそう、いやこれ来たら嬉しくないですか。めちゃめちゃ JJ から来るんですよね、当たった人。確かにかわいい大人。え、じゃあ2月の28で20歳で何したいとかありますか。うん、そう、でもお料理をできるようになりたくて。うんうんうん、なんだろう、お料理ですかね。お料理か大事じゃないですか、やっぱ生きていく上で自分の体に入れるもの、うんが大事だと思うので。え、嘘じゃん。ということでお誕生日おめでとうございます。え、嬉しい、ありがとうございます。かわいい。え、待って、無理なんですけれども。かわいくない？かわいい、嬉しい。やばい、どうしよう。かわいくない？嬉しい。ちょっとスクリーンショットしてください。Happy birthday to you. Happy birthday, dear Setako. Happy birthday to you. Setako. Setako. めちゃめちゃ嬉しい。めちゃめちゃ嬉しい。いいね。嬉しすぎます。ドキドキしちゃった。まさか、うん。すごいいいタイミングで誕生日の話してくれたんですよ、ね。あ、ワイが？うん。あ、すごい。ファンの方が。いや、ありがとうございます。これ、打ち合わせしてました、まさか、ファンの方。まさか。いきます。ちょっと皆さん、写真撮りました撮ったかな。スクショタイム。スクショタイム。こっち、画面録画してるから。あ、そっか。では、封します。いきます。はあ、あれ？ふぅ。ありがとうございます。
せすぎる。いいね。おめでとう。まだなんだけど。嬉しい。本当にまだなんだけど。めっちゃ嬉しいです。やっと多分誕生日って感じがしました。始まりましたね。はい、始まりました。ありがとうございます。二つだって。ばっちりスクショしましたよ。ありがとうございます。100年。もう長生きしてな。ありがとうよ。長生きしてな。嬉しい。かわいいね。早く食べたい。もうこれとかめっちゃ。あとでね。はい。ありがとうございます。幸せです。よかったね。もう本当に。ありがとうよ、皆さん。じゃあ二十歳の抱負だけちゃんとお伝え、はい、皆様にしとこうか、そうですね、皆様これからだと思う人生、うんうん、確かにまだ赤ちゃんです、やっと1歳になるみたい、うんうん、やっと1歳になる、ありがとうございます皆さん、嬉しい、おめでとう、コメント優しい、なんか心がハッピーになる、ね、みんなおめでとうって言ってくれる、ね、ありがたよ、はあ、いやいい金曜日だ、いい金曜日です、うん、最後、はい、早い、そろそろ、うん、誕生日もお祝いでき、ね、幸せプレゼントの応募もでき、イエーイ、楽しみにしててください皆さん、1人各アイテム1名ずつなんでちょっと少ないんですけど、うん、DM 待っててください、待っててください、今週中にお送りします、ドキドキ、ね、いや今週ドキドキだわ、ドキドキだね、では、うん、ありがとうございました、ありがとうございました、皆様楽しみにしててください、で明日8時からまた JJ のインスタでイブルルド先生の占いライブもやるので、それも見てください、見てください、でははい、バイバイをしましょうか、はい、楽しかったです、なんかみんなでなんか一体感めっちゃ楽しかったです、お祝いだった ね、 ねお祝いありがとうございました、楽しかった、ではそれでは、はい、してたことケーキとともに、ケーキとともにありがとうございましたさようなら、さようなら、ま、ありがとうございました、コメント皆さん、おやすみなさーい、おやすみなさーい。